今回は早々のフリーレンとフェイトグランドオーダーよりアウラ FGO とコラボしたいじゃないに対するネットの反応を紹介します。 FGO とコラボしたいじゃない、星5はフリーレンとヒンメル、星4はフェルンとシタルク、私はハイフ星4、完全じゃない。はい、この5人が勇者一行か。ヒロインの座を奪ってやるじゃない。メインヒロインは私じゃない。ヒンメルとあなたは出たとしても冷蔵じゃない。アウラが自分はハイフ星4なんていうわけねえだろ、ある意味一番隠したやんけ。断頭台のアウラは星5でいいじゃない。世界観が違うから無理じゃない。プリアとやってる時点で世界観や外部コラボは言い訳にならないじゃない。プリアは平行世界じゃない、もしかしてプリアは異世界と思ってらっしゃる？プリアは普通に異世界じゃない、グダグダと同じで片付き設定がちゃんと通用するわけじゃないじゃない。少なくともアポヤゼロにような平行世界とは言えないじゃない。プリアは片付き作品じゃない、フリーレンは片付き作品じゃないじゃない。じゃないがたくさんあってややこしいじゃない。1イベントで5キャラ実装は社内コラボより力入れてるじゃない。アウラ、緊急の玉になれ。欲しくないと言ったら嘘になるじゃない。でも無理じゃない。やだよ、シタルク引き損ねたらフェルンがマスターに圧かけてきそうだもん。正直、ヒンメルとカルデアで再会は何か違う気がするじゃない。魔力耐用だから NP プラス100スキル、宝具は敵全体即死&自分も即死で、原作再現するじゃない。最強配布じゃない。第二のステラじゃない。フリーレンに自害させられただけで自分の命と引き換えに相手を攻撃する魔法なんて持ってないじゃない。まあ夢のある話ではあるじゃない。でも絶対荒れるから実現は厳しいじゃない。残念じゃない。ゲーム内イベントはなかったけど、片付きと関係ないところとコラボして荒れまくったじゃない。あれはあくまでフェス会場のアンバサダーだったじゃない。コラボと呼ぶのすらおこがましいじゃない。それはそうじゃない。こんな口調じゃないのに勝手に改変されてるのって怖いじゃない。じゃないは別にアウラの口癖じゃないじゃない。せめてフリーレンのソシャゲ待って、ステイナイトとかとのコラボ待った方がまだ現実的じゃない。ヒンメルたちとの旅路をたどるフリーレン本編との対比で、サバ化したヒンメルが逆にフリーレンの旅路をたどるとかは見たいじゃない。直接会うのはちょっと解釈違いじゃない。パンジェンとコラボしたアウラもいるじゃない。自爆しろ、アウラ。クブアールを星5概念霊装にするじゃない。効果は攻撃力 80% アップ、最大解放じゃない。すぐ自害するらしいから即死ギミック搭載される。やり抜きは自爆宝具でいいでしょみたいなひどさじゃない。じゃないつけると否定してるみたいでややこしいじゃない。ロマにはもういないじゃない。彼女は今私たちの逆鱗に触れました。あってもユーベルが来るじゃない。私を従わせたかったらレイジュでも使うじゃない。人間も大概めんどくさいじゃない。一見て100知った気になって人間全員そうだと思うのは失礼じゃない。反省して自害しろ、アウラ。いくらなんでも理不尽じゃない。でもあなたも一見て100知った気になって魔族全員そうだと思ってるじゃない。ふるさとを滅ぼされてるじゃない。それから魔族スレイヤーやりながらとはいえ何百年も魔族を見てきてるじゃない。向こうの怪物じゃない。別にそんな事実はないが、なぜかゴビガじゃないであるという認識で座に登録されている。実は作中でじゃないなんて派手に吹き飛ばしていたじゃない。ヒンメルはもういないじゃないくらいしか言ってないじゃない。格下には無双できるけど格上には全く無力じゃない。星5相手だとスキルも宝具も効かないみたいな感じになりそうじゃない。種火集会に使えるじゃない。ウェーブ3に勝てないとかだったら役立たずじゃない。ウェーブ2までの雑魚一掃させたら、あとは自滅宝具売ってもらってポイでもいいじゃない。アウラは操作系魔法、宝具なだけで自爆じゃないじゃない。真面目に考察すると動きを封じて自害させてるから、ステンの宝具と同じことやってるんじゃない。私は妖精だから人間のことがよくわからなくて、人間を知るために旅をしているんだ。その途中で半人類史を知ったんだよ。私どころかフリーレン以上に生きてる連中がうじゃうじゃいるじゃない。FGO って片付き作品以外とコラボしないのでは？みんなそんなの分かってやってるじゃない。雑談よた話すれなんだから本当にコラボした時の問題とか気にせず食べればいいじゃない。正直本当にコラボしたら荒れる結末しか見えないじゃない。ぶっちゃけ片付きに若でも分かるレベルだと思うじゃない。本当にコラボするわけないから妄想で談笑するすれでしかないじゃない。所詮は歌方の夢なんだから語っても良いじゃない。
運営なんて、ここを見て決めることなんてあるわけがないじゃない。コラボしたとしてヒンメルはもういないじゃないが、ネタとして出てくるに一票。片月川はコラボ出張しまくるのに入ってくるのだけ拒んでるじゃない。二部が終わるまでは猶予がないから無理ってだけで、キノコ自身が外部コラボには理解を示してるじゃない。やるとしても多分全部終わった後に FGO 側がコラボしに行くと思うじゃない。 FGO はプリアの時も決戦時に駆けつけてくれるとかみたいに本編ストーリーにも影響出るから、本編中に他者コラボは無理じゃない。そもそもキノコは最初からコラボ肯定派だし、ただ社長とかが片月についてるファンはめんどくさいのを理解してたから、キノコのこと止めたから自社コラボだけになったっつう話で。私自身、どうして FGO が他作品コラボすることに嫌悪感があるのかわからないじゃない。でも、なんか嫌だと思うじゃない。いつの間にか悲しきモンスターになってたじゃない。やるとしても某空みたいに終わったらその記憶消えてて、データ上のキャラだけ残ってるって形にするしかないじゃない。フェイトというか片月の化け物の定義から外れる怪物である魔族はコラボ先としてかなり面白そうじゃない。最初に全体攻撃を放って、自分より HP が低くなった敵を確定即死させる宝具がいいじゃない。打ち漏らしがなくなる神宝具じゃない。デメリットは、自分より HP が高い敵がいたら、代わりに自分が即死することじゃない。それだと1万と少ししか残ってないから普通に殴ったら終わるじゃない。敵で出てきたらめちゃくちゃ猛威を振るうじゃない。味方だと使い序2個じゃない。ルーラーって、それっぽい魔法使う私にぴったりじゃない。ステータスはどうなるんだろう？魔力と宝具自体は、強そうだけど、アゼユーゼの再現が難しいな。条件によっては負けて、アウラが自害しなきゃいけないし。アウラ、ボス戦で巨大ゴーストしろ。アウラ、FGO とコラボしたいじゃない。に対するネットの反応いかがでしたでしょうか？早々のフリーレンのアニメは終了したけど、今回はフリーレンネタ。FGO とコラボしたら？という内容だけど、片月以外のコラボはしないので実現は難しいじゃない。この動画の投稿時点では真帆よコラボが実施中。アウラは FGO に限らずコラボ等で実装されたらステータスや技の設定で難儀しそう。現状だとモンスト等でコラボ済み。以前ヒンベルがサーヴァントだったら？という動画を投稿しているので、よかったらそちらもご視聴ください。概要欄に URL を掲載しているので、そこから視聴可能です。それでは次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。